ーの緑や花の鮮やかさに癒される季節です。伊那市では豊かな自然を生かしてさまざまな遊びを体験することができます。今週の伊那チャンネルはご覧の内容でお送りします。東西を2つのアルプスに囲まれた地形、標高差、澄み切った空気、伊那市は地形や気候環境に恵まれたアウトドアアクティビティの最適地です。伊那だからこそ味わえる風の流れや水の冷たさ、山の起伏を体感してみませんか。今回は伊那の地形や気候環境を生かした新しい旅の形をご提案します。この夏は伊那のアウトドアアクティビティで決まり。石井さん、伊那市はアウトドアアクティビティを楽しむにはもってこいの土地なんですね。はい、伊那には豊かな自然があり、自然や四季遊びを観光資源の一つとしてアウトドアアクティビティを十分に楽しむことができます。石井さんは4月から伊那市地域おこし協力隊伊那遊びクリエイターとして活動されているんですよね。はい、伊那で遊ぶということの魅力づくりをしています。伊那市では手軽に楽しめるアクティビティも充実しているんです。新型コロナウイルスの影響で遠出ができない皆さんも心と体の健康につながる伊那市でのアウトドアアクティビティをぜひご体験ください。今回は伊那市内で手ぶらで半日で遊べるスポットを2つご紹介します。おはようございます。おはようございます。今日はどちらに。はい、今日は入笠に向かいます。私はアウトドアあまり体験したことがなくて、はい、体力に自信がないんですが楽しめるでしょうか。はい、入笠は車で登山口まで行くことができます。アウトドア初心者でも楽しめると思いますよ。はい、本日は地域おこし協力隊の仲間吉田優香さんと一緒に入笠へ出かけます。吉田さん、おはようございます。おはようございます。吉澤さんは今年の4月から石井さんと同じく地域おこし協力隊城下町高遠コンシェルジュとして活動されてるんですよね。はい、高遠の町全体をホテルという構想のもとミッションの方に取り組ませていただいております。今日は高遠町のことをもっと知りたいと思って参加させていただきました。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。入笠山は国道152号を進み、中山松倉線に入り直進します。途中千代田湖キャンプ場を横目に、そこから30分ほど車を走らせると登山口手前にある入笠山臨時駐車場に到着します。駐車場はこちらだけですのでご注意ください。今の1時間ほど車を走らせてこちらに到着しましたね。だいぶ山の中まで入ってきましたね。山頂までは30分ほど歩きます。行ってみましょう。はい、今回は入笠山登山口から30分で頂上に到着するコースです。この日は天候に恵まれ、朝の澄んだ空気の中でリフレッシュしながらハイキング。険しい道のりではないので話しながら無理のないペースで山頂を目指しました。ついに山頂に着きましたね。いや、30分でこんな景色が見れるのは本当お得ですね。吉澤さんの登山初心者ということなんですが、はい、歩いてみてどうでしたか。思ったよりすごい簡単に登ってこれたので、すごい初心者の方でも気軽に登れる山だと思います。山頂からは富士山や八ヶ岳をはじめ
南中央北アルプスまでを見渡せます。この日はあいにく富士山を望むことができませんでしたが、360度の大パノラマは壮観です。入笠山臨時駐車場から10分ほど車を走らせたところには大あわら湿原があります。散策路が整備されているので無理なくハイキングを楽しめます。気持ちの良いそよ風の中、高山植物などを楽しみませんか。入笠山ではハイキングの他にキャンプも楽しめるんですよ。この辺りではキャンプや宿泊も楽しむことができます。事前に予約をしていただいて、あちらの農協ハウスで使用料を払ってください。入笠山ではグリーンソウやレンゲツツジなどの植物も楽しむことができます。昼間は高山植物を散策しながら、夜は満天の星空を眺められます。入笠山の大自然を思う存分満喫してみませんか。キャンプが楽しめるのは農協ハウスだけではありません。千代田湖キャンプ場でも楽しむことができます。こんにちは。この千代田湖キャンプ場は標高1300メートルにある豊かな自然に囲まれたキャンプ場です。車で高遠町の中心部から30分ほどで来れるため、気軽に自然の中でのキャンプを楽しむことができます。駐車場やトイレ、かまどなども設置されていますので、テントなどキャンプ用品をお持ちいただき、お楽しみください。家族や友達と来れば素敵な思い出が作れそうですね。はい、多くの皆さんのお越しをお待ちしております。伊那市では里山の魅力のアピールと下山後の観光連携を目的に、里山に登った様子を SNS に投稿、さらに伊那市の店舗で投稿画面を見せていただいた方に限定デザインの里山缶バッジをプレゼントしています。旅の思い出にぜひこちらもご参加ください。6時に高遠町文化センター駐車場、こちらを出発して入笠山、そして高遠町の中でお昼をいただき、昼過ぎには戻ってきました。吉田さん、どうでしたか。まだまだ知らない高遠の魅力にたくさん触れることができました。とても楽しかったので、今度は1日かけてゆっくりもっともっと魅力を探っていきたいと思います。今回回ったコースは気軽に回れるコースばかりです。もっとスリルがある遊びを体験したいという方には、自転車を使ったアクティビティもあるんです。吉澤さんと私が体験したものは、見晴らしファーム近くに常設されたカブトレイルです。こんにちは。今日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。こちらの施設の特徴を教えていただけますか。はい、こちらカブトレイルといいまして、マウンテンバイクの専用コースになってます。まあ、子どもさんをはじめ、初めての方から大人の方まで楽しめる場所になってます。で、レンタルバイクも充実してますので、手ぶらでも一日遊べるようになってます。この日遊んだコースは初心者コースです。誰でも気軽に楽しめるをコンセプトに設計されています。ではスタート地点に着きました。早速行ってみましょう。はい、行きましょう。すごい、気持ちいい。初心者でも楽しめますね。そうですね、すごい楽ちん。初心者向けのコースということで、アップダウンも少なく無理なく楽しめました。Kill me the most. Don't you think care for the most.
最後怖かったですね。ありがとうございました。お疲れ様でした。今日走っていただいたのは、初級者向けのコースになりますけども、まだあの上の方に上級者向けのコースがありますので、また次はぜひトライしてください。はい。その他、自転車のペダルがなく足で地面を蹴って進むキックバイク専用のキッズバイクコースもあります。幅広い方が楽しめる施設です。ぜひご利用ください。カブトレイルで遊んだ後は見晴らしファームで買い物をしたり、または温泉に入ったりと様々な楽しみ方ができます。アウトドアアクティビティは伊那市を満喫できますね。そうですね。今回紹介した他にも遊べるスポットが伊那市内には多くあります。地方6月号には今回ご紹介した施設の他にキャンプ場やカヌー・サップ体験ができる施設などを掲載しています。ぜひご覧ください。今年の夏は伊那市でアウトドアアクティビティを楽しみませんか。伊那市で子育て。今回はいよいよ出産が近づいた頃に安心して出産や育児に臨むことができるように支援する出産応援セミナーについてご紹介します。出産応援セミナーは妊婦さん全員が参加すると聞きましたが、どのタイミングで参加するんでしょうか。はい、出産予定月の2ヶ月前の月に参加していただいています。いよいよ出産が近づいてきて、赤ちゃんの誕生を楽しみに思う反面、不安に思うこともあるかもしれません。初産婦さんはもちろん、軽産婦さんでもお産や育児の状況は毎回違いますので、すべての妊婦さんを対象にしています。中には夫婦で参加される方もいますよ。母子手帳交付時に通知をお渡ししていますので、参加できるようあらかじめ予定していただきますようお願いします。日程変更や参加できないといった場合は事前に連絡をお願いします。別日程をご案内します。どうしてもご本人が来られない場合は個別対応でのご案内をお伝えします。セミナーはどんな内容ですか。はい、産後のサポートの紹介や産後に利用する産婦健康審査、乳児一般健康審査の受診券、育児相談等助成券の交付、その他妊娠中から出産、産後にかけてのお母さんの心と体の変化や赤ちゃんとの生活についてなどを保健師や臨床心理士がお話しします。また一人一人面談し、妊娠経過は順調かどうかの確認や当日書いていただくお尋ねをもとに、出産育児についての困りごとや不安はないかの確認をし、必要に応じて説明やアドバイスなどをさせていただきます。産後のサービス利用についてはこの場で申請できるものもあります。現在は新型コロナウイルスの影響でご家族の協力が思うように得られなかったり、病院の面会制限などを不安に感じる方も多いようです。参加することで妊婦さんの不安が解消され、安心して出産育児に臨めるようこのセミナーを開催しています。不安も相談できるということで、このセミナーに参加して産後は安心して子育てに参加できるといいですね。はい、次回は児童手当やおむつ券の申請、ゴミ袋のプレゼント、出産祝い金などについてお伝えします。続いてお知らせです。税務課から主県民税と国民健康保険税の納税通知書発送についてお知らせです。6月11日付で主県民税と国民健康保険税の納税通知書をお送りしました。主県民税の発送の対象者は、令和3年度の主県民税が課税される方のうち
現金か口座振替で納税する方、または年金からの引き落としで納税する方です。また、国民健康保険税は納税義務者が世帯主となっているため、世帯の中に国民健康保険加入者がいる場合に世帯主宛に送られます。世帯主の方が他の健康保険に加入している場合でも世帯主宛にお送りしますのでご注意ください。倒産や解雇、新型コロナウイルスの影響により収入が著しく減少した方の国民健康保険税を軽減や減免する制度があります。制度の適用を受けるには申請が必要です。申請方法など詳しくは税務課までお問い合わせください。納期は主県民税は4期、国民健康保険税は10期に分かれます。年金からの引き落としの場合はいずれも6期に分かれての納付になります。納付の方法は納税通知書に記載がありますのでご確認をお願いします。今年度より国民健康保険税の条例改正に伴い軽減判定所得基準がご覧の通り変更になります。該当する方にはあらかじめ軽減を適用した算定税額により通知します。ご不明な点は税務課までお問い合わせください。皆様から納付いただく税金はよりよい街づくりのための貴重な財源となります。期限内の納付など皆様のご理解とご協力をお願いいたします。新型コロナウイルスワクチン接種予約受付再開についてお伝えします。前回の予約受付時にはコールセンターでの電話がつながりにくく大変ご迷惑をおかけしました。優先接種の対象である65歳以上の高齢者の方のワクチン接種の予約受付を6月15日火曜日午前9時から再開します。接種対象となる方には順次はがきを発送しています。そちらをご確認いただき接種の予約をお願いします。予約受付は4つの方法があります。1つ目は電話での予約です。伊那市ワクチンコールセンター 0570-026-5802 におかけください。なお平日午前9時から午後5時までの受付となります。2つ目はインターネット予約サイトでの受付です。はがきに記載されている URL もしくは QR コードからお進みください。続いて3つ目はインターネット予約代行です。6月15日と16日の午前9時から午後5時までインターネット予約の代行を行います。ご自宅でインターネット環境がない場合に市役所多目的ホール、総合支所、各支所及び福祉まちづくりセンターの窓口にて予約を代行します。ご希望の方はクーポン券を持って窓口にお越しください。4つ目はハガキでの集団接種の予約です。こちらはロジテックアリーナで行われる集団接種のみの予約を受け付けます。お送りしたハガキ裏面に必要事項を記入し返信部分を切り取ってお送りください。なおこちらは日時の指定はできません。接種日時を指定して改めて伊那市からハガキでご案内します。受付は6月18日金曜日到着分までとさせていただきますのでご了承ください。医療機関での接種、日時を指定しての接種を希望される方は電話予約またはインターネット予約をご利用ください。詳しくはお送りしたハガキをご覧ください。伊那市では標高差や気候を生かして様々な農作物が育てられています。来週は白鳥市長の焚き火通信、伊那の農業についてお伝えします。それではまた来週。